高橋よいチャンネル。中国の偵察気球がアメリカに撃墜されたんですけども、うんうんうん、これに関して質問も来ておりまして、うん、この映像を見ると日本にも以前に飛んできたものに似ていて、うん、何らかしらの生物化学兵器を積んでいたらなどと考えてしまい、ゾッとします。解説お願いしますというのがですね。なんか気球っていうと、はい、本枠ムードのイメージなんだけど、全然そうじゃなくて、はい、今の気球っていうのは超ハイテク。うん、で、どこでも行けるし、はい、まあ、遠隔操作も可能なんですよね。だからあれが偏西風に流されたって真っ赤な嘘で、そんなに流されていくんだったら中南米も行くのかと。みんな変に思ってたんだけどね、アメリカが撃墜しちゃったんだよね。はい、でも、どうして気球かっていうと、はい、実は結構いいところを狙ってんだけどね、衛星もちょっと持ってるわけよね、はいはい、中国は。でも衛星って、すんごく速いわけ。早くないと地面に落っこっちゃうでしょ、はいはい、だからすごく早いんで、だから地球一周をもう本当にすごい早くパーって回っちゃうから、はいはいはい、早いから結構同じところでとどまってらんないんですよね。でも気球は同じところでとどまってられるでしょ、はい、あと衛星ってのはね、宇宙でしょ、はい、宇宙ってのは100キロ以上なんだよね、はい、で、この気球ってのは多分20キロとか30キロ、普通の航空機はまあ10キロぐらいなんだけど、はいはいはい、多分20キロ30キロとところなんでね。そうすると、ゆっくり、で、かつ、高度が低いから、はい、微弱電波っていうのを取れる。で、基地周辺の周りのいろんな電波を取れる。これはものすごく大きな情報ですね。だからそういうところでいいところを狙ってるというふうには思いますね。電波を拾いに行ってた可能性がある。まあ多分そうですね。電波以外はなかなか意味ないよね。写真は、なんていうか人工衛星を取れるから。ああ、まあそうですね。うん、だからいろんな電波を拾って、それで、あれだよね、いざという時に撹乱させるとかね、そういうのもなってるんじゃないかな、と思いますけどね。そうですね。だからね、それでアメリカにとってはね、はい、このね、気球っていうのはね、はい、悪いっていうかね、恐怖もちょっとあったわけ。実は日本がね、戦時中、風船爆弾っていうのを作ってやって送ったわけでしょ。こんにゃくと紙でね、作ったやつなんだけど、うん、まあ10メーターぐらい大きいやつなんだよね。はいはい、それで、9000発作って行ったんだけど、はい、大体、1割アメリカに届いたらしいんだよね、はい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 、でアメリカがこれひた隠しにしたわけ。怖いもん。だって初めての大陸間兵器だもん。そうか、そうですね。それでアメリカで実は亡くなった人もいるんですよ。あれで、そうなんですね、うん、一番怖かったのはあれにやっぱり細菌を入れられる。あ、で細菌入れようっていう計画もあったらしいんだけど、はい、なんかその時天皇がね、そこはやめとけって言ったらしい、はい、らしいね。だからそれアメリカ人はこれものすごい怖いんだよね。はでもまあ立派っていうかね、ずっとアメリカはあれだよね、アラスカのとこからずっとウォッチしてて、ずっと見てて、それで下手に撃ち落とすとやっぱり細菌があったら危ないでしょ、はい、だからずっとウォッチしてて、会場に出た時にズドンとやったって。ああ、そういうことなんです、ね、ズドンとやった時にあれはなんかまあサイドワインダーっていうね、はい、空対空ミサイル撃ったんだけどね、はいはい、まあでもあれはね、気球ってあんまり高いもんじゃないんだけど、サイドワインダーは多分5000万円ぐらいするんだよな、ね、コスパはあんまりよくないですうん、だからね、こういう、この手のね、ローテクみたく見えるやつって、はい、案外コスパを考えると、迎撃するのは大変なんだよね。というのもありますね。なるほどです、うん。でも日本はこれでね、はい、私いろんな自衛隊の関係者に聞いたんだけど、はい、日本はどう、何ができるんですかって言ったら、はい、アメリカみたく撃墜っていうか、その命令は下せないみたい。どういうかとかっていうとね、はい、要するに、破壊命令とかそういうのは航空機かなんかができるらしいんだけど、はい、要するに危険だと分かればね。はい、ただあれは航空機じゃないでしょってんでできない。それとあと領空侵犯した時になんか本当の危険があったらスクランブルかけてやるんだけど、はい、なんかね今の手順ってどうなってるかって、まずね無線でね、はい、来るな来るなって呼びかけんだって、はい、それでその後ね羽を動かしてね、はい、それでそれじゃなかったら威嚇射撃するんだって。へー、気球全部効かないんだよね。人乗ってないから。そうです、ね。そうすると何もできないんだって、その後は。で、結局生還しかないらしいのね。だから、私いろんなところで言ってるんだけど、早くいろんな法整備しないとダメだね。そうですね。で、というふうに思いましたけどね。はい。まあ、これが今の今回の気球の話なんだけど、はい、今回の気球の意味をね、はい、ちょっとね、意味をね、はい、ちょっと読み解きたいと思います。今みたいな軍事的なオタクみたいな話っていうのは、はい、多分、いろんなことができるのはできるんだけど、はいはい、私も軍事オタクなんだけどね、意味をね、ちょっと、あるね、事件にそっくりな、
ある事件。事件っていうのは1960年代初頭に起こった話。はい、どういうのがあるかっていうとね、はい、まずね、1960年代の初めの頃に、はい、アメリカが U2 っていうね、これは有人の偵察機、はい、すんごく高高度、はい、すんごい高いところのところを飛ぶやつで、はい、ソ連をスパイしてた。で、スパイしてて、ソ連の方は、それで、最初は撃ち落とせなかったんだけど、はい、ある時ソ連がその U2 を撃墜した。あ、そうなんです、うん、はい。それで、ソ連が、アメリカがしかスパイして、ソ連が撃墜した。はい、その次にお返しじゃないだけどね、そのちょっと後にね、ソ連はね、キューバにね、ミサイルを配備した。はい、そしたら今度アメリカがね、キューバを海上封鎖した。あ、で、今回それになぞらえてみると、中国が気球でアメリカをスパイした。はい。それ、その次にアメリカが中国の気球を撃墜した。はい。これで次はもう、すでに今起こってるんだけど、はい、アメリカが今ね、第一列島線っていうのはね、はい、九州から、はい、尖閣、台湾、それからあと、うん、フィリピンまでのところなんでね、うんうんうん、そこに、中距離ミサイル配備っていうのを実は打診してます。打診してる、うん、なぜかっていうと、中距離ミサイルって今まで中国が圧倒的に有利で、なぜかっていうと、中距離ミサイルのところは、中国は全く規制がなかったからやりたい放題だった。これでアメリカとソ連は、まあ一応自制しててから抑えてんだよね。で、中国は圧倒的に有利でね。だからそうすると今の場合、軍事バランスは非常に危ないわけね。はい、そうするとアメリカがそこに中距離ミサイルを配備する。うん、多分、配備すると思うよね。そうなると、これは、キューバ危機となしようになって、はい、今度中国は台湾を海上封鎖しますね。で、海上封鎖すると、自動的に日本は、まあ、海上封鎖するとどうなるかっていうと、制海権、制空権っていうのを全部中国が確保しますよね。はい、そうすると制海権、制空権を確保した中に、南西諸島の一部入っちゃいます。入っちゃう。だから自動的に有事、日本有事になりますね。はい、これが多分、あと、私の予想では、近い。近い。うん。前のアメリカとソ連の時に、うん、その撃墜から、そのキューバ危機まではどれぐらいだったんですか？一年ちょっとかな。一年ちょっと、うん、でもだからそれは、今度一年ちょっとなのかどうかはわからないけどね。はい、でもまあ5年以内であることは間違いないと思うけどね。大体アメリカのいろんな専門家も5年以内になるんじゃないかと。なんとなくね、この1960年代とそっくりなんだよ。へぇー。なんか今の中では。はい、はい。ということでね、今回のこのね、気球の話って単なる気球の話じゃなくてね、はい、ちょっと1960年代の時、U2 撃墜からキューバ危機までとすごく似てますね。はい、そうですね。似てますよ。かなり似てますよ。これはね、よくね、心してかかんないと。あれ、キューバ危機が回避できたのは結局、ものすごくアメリカが強気に出て、はい、強気に出た中で、まあ、折れて、はい、これで、キューバはミサイル撤去したって形。はい、はい、はい。今度、中国が、台湾封鎖で強気に出てても、アメリカは撤去はしないです。そうですよね。そうすると、だから、どうなるかっていうと、中国が引っ込む。中国を引っ込まないと大変なことになるけど、でもアメリカと多分中国がことを構えるのは多分嫌だから、多分中国が引っ込むんじゃないかな。はい、というふうな結末になるんじゃないかなって予想だけどね。結構際どいんですよ、これ。そうですね。ちょっとことの手順とかそういうのを間違えると、本当に、もう有事になるという、際どい話が、今回の気球からちょっと予想ができるんですけどね。はい、すごいですね。皆さんの質問をお待ちしております。よかったらチャンネル登録をお願いいたします。